アイムです。よろしくお願いいたします。それでは今回は棋戦速報4月29日版をやらせていただきます。まずはじめに藤井八冠の直近の対局イベント予定から見ていきます。藤井八冠は今期3勝1敗、名人戦で2勝0敗、叡王戦で1勝1敗のタイとなっております。そして5月2日木曜日、その叡王戦第3局、伊藤匠七段との戦いとなります。もし藤井叡王が敗れてしまいますと、1勝2敗で初めてタイトル戦で負け越しとなりますが、果たしてどうなるか注目でございます。そして5月8日、9日、水曜日、木曜日、名人戦第3局、勝てば一気に3勝0敗で防衛に王手となります。そして5月18、19で名人戦第4局、26、27で名人戦第5局という日程になっています。そして5月30日木曜日、藤井王位の対局ではありませんが、藤井王位への挑戦者決定戦がこの日に組まれております。誰が藤井王位と七番勝負戦うか本当に楽しみです。また、王位戦七番勝負の日程も出ておりますので、後半でご覧いただきます。そして5月31日金曜日、叡王戦第4局、こちらも伊藤匠七段戦、叡王戦は少なくとも第4局までやることが確定しています。そして6月6日木曜日、棋聖戦第1局、6月11、12で名人戦第6局ということで、もし名人戦第5局までで防衛していない場合は棋聖戦とのダブルタイトル戦という形に進んでいきます。また叡王戦ともしかしたらトリプルタイトル戦になると、そういった可能性もあります。棋聖戦は山崎八段が見事に挑戦を決めまして、藤井棋聖と初めてのタイトル戦となりました。藤井棋聖はもし防衛すれば、史上最年少の永世称号保持者という形になります。ということで、名人戦第7局までの日程が決まっておりますが、こちら、王位戦の日程も決まりましたので、速報していきます。王位戦と棋聖戦は、毎度のことですが、ダブルタイトル戦となります。4月1日月曜日、棋聖戦第3局、そしてその5日後、6日、7日で、いよいよ王位戦第1局が開幕。で、4月10日水曜日、棋聖戦第4局、17、18で王位戦第2局という形で、棋聖戦と王位戦を交互に戦っていくようなスケジュールとなっております。そして、藤井棋聖、八冠をいつまでキープできるか、大注目でございます。続きまして、アベマドラフト会議が行われまして、藤井八冠が見事に羽生九段を引き当てるという形になりました。他のチームとの激しい競争の末、藤井八冠がくじ運の強さを見せつけて、見事に羽生九段を獲得となりました。この結果、前回のアベマ地域対抗戦で15勝1敗の藤井八冠、そして同じくアベマ地域対抗戦9勝2敗の羽生九段、実力も高いですし、フィッシャールールでも非常に強いという最強の2人が同じチームに集まりました。本当にもうこのチームは楽しみしかないですね。青島六段もフィッシャールール非常に強いので、このトリオが優勝する可能性かなり高いんじゃないかと思っております。ちなみにチーム藤井は6、7月頃に登場する可能性が高いというふうに思っております。アベマに関してはまた以前動画にさせていただきましたので、そちらもじっくりご覧いただければというところですね。続きまして、王座戦トーナメント。広瀬九段が久保九段を下し、ベスト8進出。佐々木大地七段が渡辺明九段を下し、ベスト8進出となっておりましたが、羽生九段が佐藤康光九段戦、本当に引っ張り系の将棋で、羽生ファンの私ですら、これはちょっとさすがに逆転無理なんじゃないかと、思われたようなところから、奇跡の大逆転勝ちを果たして、見事にベスト8進出ということになりました。次の相手は、糸谷八段対千田八段。羽生九段はあと3勝で藤井王座に挑戦となりますが、果たしてどうなるか大注目でございます。続きまして王位リーグご覧いただきます。藤本五段本当にすごいですね。高校を卒業してからさらに勢いが増した感じがいたします。 A 級の天彦九段、そして豊島九段を倒し、これでさらに石井七段を倒して見事に3勝1敗、最後は斉藤八段に勝てば最低でもプレーオフ以上という形になります。藤本五段、いきなりの王位挑戦なるかどうか注目です。残念ながら天彦九段、そして石井七段は順位の差もありまして陥落となってしまいました。今のところ藤本五段、斉藤慎太郎八段、そして佐々木大地七段、この3人に赤組優勝が絞られております。藤本五段対斉藤八段は最終戦勝った方が4勝1敗になるという大一番になりました。
田中大地七段は残り連勝が必要となっております。続きまして白組は羽生九段が渡辺九段に勝ちまして3勝目。羽生九段次に飯島八段に勝てば最低でもプレーオフ以上という形になりました。果たして渡辺九段や木村九段、森内九段がどこまで追い上げてくるか注目でございます。続きまして竜王戦1組ご覧いただきます。こちらは佐藤康光九段が伊藤匠七段に勝って見事に決勝進出、これで2位以上が確定したため康光九段はトーナメント進出一番乗りとなりました。本当にすごいですね。そして逆の山では山崎八段対久保九段、こちらも勝った方が決勝トーナメント進出確定となります。1組は優勝者にはかなりトーナメントで有利となりますので、そちらも大事な戦いとなりますが、まずは誰が決勝トーナメントに来るか注目でございます。1組3位決定戦は伊藤匠七段対山崎八段か久保九段戦の敗者で行われることになりました。この勝者が決勝トーナメントに1組3位として進出します。そして1組4位は森内九段対広瀬九段戦の勝者、1組5位は丸山九段対斉藤慎太郎八段戦の勝者となりました。永瀬九段や羽生九段、そして豊島九段はまさかの1組陥落、来期は2組からのスタートとなります。続きまして竜王戦2組、こちら2位までが決勝トーナメント進出ということで、佐々木勇気八段が八代七段に勝って決勝トーナメント進出確定となりました。そして高見七段対郷田九段戦は一旦延期となりまして、別日程でまた準決勝が行われると、そういった形になっております。続きまして竜王戦3組、こちら優勝者のみ決勝トーナメント進出できます。本田六段対池永五段で3組決勝戦が行われることになりました。続きまして4組、こちらは準決勝まで進んでおります。続きまして竜王戦5組はこちらは準決勝まで進んでまして、西尾七段対斉藤五段、渡辺六段対伊田四段という対戦カード組まれております。続きまして竜王戦6組ご覧いただきます。こちらやはり今飛ぶ鳥を落とす勢いで勝ちまくっている藤本五段、見事に準決勝まで来ました。次は小森五段との対局となります。右の山に行きまして大注目の山下三段、現在高校1年生の15歳、見事に準決勝まで進んでいきました。次の相手は井出五段となります。山下三段はもし6組で優勝すれば次点をもう一つ付与されまして、今一つ持っているので合計2個となってフリークラス編入の権利が与えられると、そういったシナリオの四段昇段の仕方もありそうです。今期の三段リーグで高段点を取らなければ山下三段、もし6組優勝してなおかつ三段リーグで高段点を取らなければ次点2つ目でフリークラス編入という、そういう道も見えてきました。果たしてどうなるか注目です。続きまして NHK 杯戦ご覧いただきます。佐田七段が上野四段に勝ちまして1回戦突破、そして丸山九段対佐々木七段戦は佐々木七段が勝ちまして1回戦突破、次は増田八段との対局に駒を進めました。丸山九段は銀河戦で藤井八冠を破って優勝しておりましたが、今回は1回戦敗退となりました。続きまして NHK 杯戦 A ブロックご覧いただきます。小森五段が古賀六段を大逆転で下しまして、次は天彦九段との戦いに駒を進めました。小山四段は大石七段を下し、次は谷川17世名人との対局となります。続きまして女流タイトル棋戦概要ご覧いただきます。まず女流王位戦は福間女流王位が先勝、第2局5月9日に行われることになりました。そして女王戦は西山女王が2勝0敗と大島挑戦者相手に大きくリード、あと1つ勝てば防衛となります。第3局は5月12日に行われます。女流名人戦リーグは西山女流、鈴木女流、加藤桃子女流、野原女流、今井女流が白星スタートとなりました。また白麗戦は現在福間女流が5勝0敗、伊藤女流が4勝1敗で追って一騎打ちの予想を呈してまいりました。青麗戦も現在予選突破者山根女流、加藤女流、鈴木女流、磯谷女流、伊藤女流、加藤女流、ダブル加藤女流、そして西山女流が予選突破と、そういった形になっております。続きまして三段リーグご覧いただきたいと思います。次点を一つ持っている現在15歳の山下三段は2勝0敗と好調なスタートを切りました。山下三段もし今季3位以内であれば四段昇段できると、そういった形になります。また2勝0敗は非常に多数おりまして、
現在15歳、山下三段と同い年の住崎三段は1勝1敗スタート、そして三段リーグの中唯一の女性中三段も1勝1敗スタートと、そういった形になっております。続きまして直近の対局予定ご覧いただきます。まず5月1日水曜日、竜王戦1組、勝った方が決勝トーナメント進出、久保九段対山崎八段戦。5月2日木曜日、叡王戦第3局、藤井叡王対伊藤匠七段戦。大井リーグ3局行われまして、森内九段対飯島八段、木村九段対西川六段、天彦九段対豊島九段というカードになりました。そして王座戦挑戦者決定トーナメント、藤本五段対ベテランの麻雀と二刀流、鈴木大輔九段、また、同じく王座戦長決トーナメント、菅井八段対戸辺七段戦。そして5月8日9日、名人戦第3局、藤井名人対豊島九段戦という形になっております。ということで、ここまでご視聴いただきまして、本当にありがとうございました。もう間もなく順位戦も開幕すると思われますので、A 級から C 級2組までの順位戦の表もご覧いただきながらお別れしたいと思います。それでは、失礼いたします。